南の方角にある怪しそうな場所を探す。あれこっちだったっけ。メインストーリーのあの、うん、最悪の解約がさ、前回の、うん、あの道しるべがなくなったからさ、どこに行けばいいかわからへんっていうところがすごいあるんだ。連打して SP 溜まったら総打ちするって、連打して SP 溜まったら総打ちするって。なんてからすにバフのなんか入れてくるこれからすに倒されて一番大事よね。キリトのみ好きなスタイルに変更できますの機能いると思った。全員好きなやつでいいんじゃないかって思う。ほんまそうやんな。なんでそうなんやろ、キリトだけなの。そのアームズのキャラ、うん、弱すぎな、そのアームズが弱いっていうよりもアライアンスが強すぎる。あ、そのバフ、あのバトルスキルを全員に解放できるっていうスキルやから、わかりにくかった。バトルスキルを範囲攻撃、単体のバトルスキルを全体のバトルスキルに変更できるっていうスキル、スキル能力だった。負けないよ、っていうことやから、うん、あれな、わざわざアームズにせんでも、うん、アライアンスでいいってことやな。ただ一応な、この発動効果っていうのがあるから、ただ 10% の上がり具合ってどれぐらいなの、その攻撃特化っていうぐらいからさ、始めよう、まあ、倍とは言わんくても 1.5 倍ぐらいはいいんじゃないかと思う。アライ5人パーティーだからアライアンス3人インビジブル1人ぐらい。
よかった。はい。あ。この辺でも虫ね。ストーリーだけ進むって感じでもいいよな。まあ。もうレベル上げはちょっと後回しにして。ダブレット。その戦闘に変わり映えがしないっていうのは、うん、ちょっとあれかもな。本当に見ていて面白くないかもしれんから。うん、まあね。全カットでいいと思う。しないけど。その、でも裏側の、そのレベル上げとかは全部こっちでやっとくっていう。攻撃外。やあやあ、お疲れ様です。皆さん。やっと着きましたね。こちらが暗黒海が誇る交易街です。東の大門から近いのでお察しかもしれませんが、戦地前の補給所でもあります。人海でいう前線拠点と同じ機能か。それにしても活気があるな。ここは特別ですね。十行はそれぞれ領地を持っているので、眷属となる者たちは基本的に分かれて住みます。ですが前線前なので種族の区別などない宿場町になっているわけです。最近は交易街としての要素の方が強いですね。ダークテリトリーでも珍しい多種族同士で交流する特別な町ってことなんですね。懐かしい。いろんな種族がいるっていうのがなんだか親しみあるな。 ALO を思い出しちゃう。皆様、一直線にオブシディア城へ向かいたいところですが、実は少しだけ出発までのお時間をいただきたいのです。オブシディア城に伝令を出す件ですな。お任せください。商工ギルドの手にかかれば危うまの役目も何のそのです。何の話ですか。我々を招致したのはそちらでしょう。すぐ向かうことに問題が。その実は本来人海に赴く使者は別のものだったのです。海南殿にはあらかじめ協力を要請し待機してもらっていましたが、召喚が人海に行ったこと自体上官たちは知らないのです。それってもしかしなくても上官さんたちに怒られる案件なんじゃ。それはドロシー、きっと何か理由があったんだよね。よければ聞かせてくれないかな。はい。人海は我々にとって敵地です。抜擢された方を危険な目に遭わせたくありませんでした。あの方は今すごく大事な時期で。ベルクーリさんが言ってたリピアという使者のことか。ドロシーさん、そんな肩を落とさずに。人海との交渉を見事成功させ皆さんをお連れしたことは誇るべきことですよ。ドロシーさんには商人の素質があります。暗黒騎士団を解雇されたらうちのギルドにいらっしゃいな。解雇。おや、さらに落ち込ませてしまった。解雇っていう概念あるんかな。ですね、これからのことですが、皆さんにはこちらから出発のお声掛けをするまで少し待機してもらいます。よろしければ交易街を拠点に暗黒海を見て回るのも良いと思いますよ。和平会談前に様々な種族や土地を知るのは有益かと。いろいろと言いたいことはありますが、自由に動く時間が取れるのならば確かに有益です。我々は知らないことが多すぎる。そうだね。暗黒界の慣習や市井の人の暮らしを勉強する機会になるかも。交渉に何が役に立つかは分からないし。あ、それに和平が結べた時のことを考えると、暗黒界がどんなところでどういう文化があるか調べてまとめておいた方がいいかもな。
確かに交流することになるんだし、暗黒界をよく知る人間を作るべきだよね。というか僕らがなるべきなんだ。責任重大だね。はい、ではそういうことで皆さんの拠点となる場所は手配済みですのでご案内します。ドロシー大丈夫だって。上の人に怒られそうになったら俺がちゃんと説明するよ。ドロシーがすごく頑張ってたってこと。キリト、いえ、これは召喚自身の落ち度ですから、どんな罰も受けるつもりです。ご迷惑をおかけしてすみません。まあ、振られちゃったわね。その言い方はどうかと思うぞ、シノン君。あんた気づいてる？彼女ずっと緊張しっぱなしの状態なの。怯えてる小鳥みたい。まあドロシーからしてみたら敵に囲まれながら旅してるようなもんだからな。でも元ソロプレイヤーの視点からすると、人を怖がっているというよりは遠ざけてる気がする。あら、奇遇ね。私もよ。だから彼女のことは気になっちゃうのかしら。ねえキリト、何か今回の旅って今までで一番モヤモヤするわ。これからこの土地の人たちのことをもっと知っていく。ドロシーのこともそうね。きっと知れば知るほど、もし戦わなきゃいけなくなった時に自分が弓を射ることができるか分からなくなりそう。第3章、2章意外と早かったな。早かったな。